One, two! Oh!京都アカペラサークルクレイジークレフがやってまいりました、はいはいはい、日本のプロアカペラグループのラグゼアさんの曲を歌っているグループでございます、はい、最初にねこの工場で述べさせていただいた通り、あの彼ねあのベースのラジンだけ現役合格しまして、残りの5人がねちょっと浪人したということで、現役1人と5人の浪人でゲンゴロウです。よろしくお願いします。最初にね覚えて帰っていただきたいと思いますよ。はい、そのあのねライブということで12月ももう半ばということなんですけど、もう2018年が来てしまいますけれども、なんか来年やりたいこととかある人いますか？楽しみなこととか。楽しみ。やっぱり、まあ、20歳というわけで、まあ、成人式がね1月にやっぱりありますね、皆さんね。地元の友達とかとやっぱり久しぶりに会ったりしてね。ね。どうしました皆さん。いや、僕ら去年成人式やってるから。そう。終わっても全然楽しみとかなんもないんで。2年目とか、2年目とかないし、ちなみに今から出てくる人たちもうお前以外全員成人してるからね。わもう成人してないのお前だけだから。いや本当にお前だけだから、なんかもうちょっと頑張って。はい、そうだろう、頑張って。本当に、はいはい、まあそんな僕たち大体21歳の僕らがの若さあふれる曲を次にお届けいたします。それでは2曲目聴いてください。恋のマイレージ。Yeah, yeah, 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 y
最後に、登場していただきますのは、ゲストバンドの東京大学、はい、ラボーチェの OB さんの、コアヘールさんですね。バーバーショップスタイルという、昔の床屋さんが始めたスタイルのアカペラをやってらっしゃるコアヘールさんが言えてるお前大丈夫いや、ジャム2015にも出演されたあの有名なコアヘールさん。お前も人に言ってればそのうち当たるとか思ってたろ。ちょっと難しいよね。フランス語だから全然読めなくて、確かに難しい、ね、いやそう、なんかちゃんと正しい発音がね、分かってないとちょっと読めないと、だからね、まあ、そうだから辞書でも引かないと難しいなと思ってて、ね、でもちょっとここに、まあ、だから電子辞書で発音してもらうとかしてもらったらいいと思う。ライブだから今日そう持ってきてないじゃん、電子辞書なんか。え、持ってるよ。え、電子辞書、え、だって文学部の浪人だし、全然優秀だな、いや文学部の浪人、優秀すごい、すげえな。あるし、あるんだね。ありがとう、文学部の浪人。いや、どういたしまして、工学部の浪人。何のくだりやん、何のくだりやん。え、何、弾いてんの、頑張って。はい、お、いい、ちょっと、一回聞いてみると、正しい発音を。そうだね、聞こえるかな。はい、ということで、これね、これか。ちょっとあんまり自信ないから、そこだけ電子辞書に言ってます。ただ言えないからね、その後の MC の改めまして、はい、次のバンドさんはですね、さんです。アーバーショップの世界観を、存分に楽しんでいただけると思います。僕たちもですね、最後1曲精一杯歌いまして、はい、3人引きつけるように頑張っていきたいと思います。それでは最後の曲聴いてください。燃えてヒーロー。
燃えて